こんにちは、辻岡です。さあ、スーパーカンビーハンターズの方、続きやっていきましょう。とりあえずはね、魔法で進んでいきますね。じゃあ、どんどん、クエストの方、クリアしていきます。みんな、買った装備をお供してくれるから、やっぱ一つをまずは、突き進んでいかないとダメなんだよね、確かね。なんか、そんな気がしてきた。無課金で進めるためには、まずは、同じ武器、同じ、装備を、お供が持てるので、同じのにするのがベストだったよね。そんな気がするぞ。地味だけど。すっげえ地味だけど。で、ダッシュ。ダッシュって、ダッシュビーム。ダッシュビームの連続だよね。はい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 。オッケー。おーしいぞー。さあ次、待ち構えろ。いけ、越えてこっから当たる。どこに来る。ほいいいぜ。あー危ない。お掃除が始まった。いけ。あ、誰か当てて、誰か当てて。ね。あ、怒っちゃった。よし。ここ、ここ。おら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 。みんな行こう。あ、来た。はい。損。ずれちゃった。恥ずかしい。よし。いいぞ。余裕だぜ。余裕だぜ。まんべんなく育てるのは、普通にクリアしてからにしようか、課金始めるのは。やっぱまずは、無課金の気持ちをしっかり分かった上で、クリアして、そっから先はね、プラチナの方は、もういろんな武器使っていく。そんな感じで、進めていきたいかなと思います。思まーす。だからまずは、なるべくね、無課金。でもどうしてもちょっと、ジェムリンゴでね、進めなくなったら、ちょっと課金も解放していきますね。お、レア4装備ができるようになったよ。どっちがいいかな。復活スピード、チャージ、あ、こっちだね。絶対的にチャージスピードだと思う。チャージを装備して。武器をやっぱ一番。防具はね、良ければなんとかなっちゃうんでね。まず武器をやっぱ優先的に、育ててじゃないや。買っていきましょう。アナザーナイトメア、もう。騒ぎのあるところに必ず現れるマントの男。試練クエストで正体を突き止めろ。行きましょう。まだなんとかなる。まだリンゴはなんとかなるぞ。出撃だ。あ、装備変えてるよね。びっくりした。みんなの装備もちゃんと変わってる。騒ぎと一緒に耳にする、マントの男の噂。正体を突き止めるためカービィたちは足取りを追って夜の戸籍へとやってきた。わあ、出た出た。夏へ戦った僕これ。あの丸とシューティングするよね、最初の。うわ、やるじゃねえか。当てさせろ。よし、ナイス。あとちょっと。あとちょっと。よし、来たぞ。迎え、みんなで。ピピピー、プププランド。降りたら、普通に叩いて、で、ちょっと離れて、また、タイム。うわあ、マジか。来るんか。危ない。ああ、やばい。怒ってる。よし、怒って。まだ。ここ。あぶねえ。やばい。た、ヘルプ。お疲れ。お疲れ、誰かお疲れ。ちょっと待って、やられたよね。みんな、音も見て。よし。
やろう。あー、やっちゃった。あ、よしよしよし。あ、肉、肉来た、肉。なんかすごい状態で固まったぞ、おい。ミノムシか？ミノムシになったぞ。ナイトメアが。やべえ！ちょっと待って、変なの来るんじゃないの？やべえ、痛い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 ！ちょ、攻撃力高い！よし、僕も回復できた。危ねえ。ちょ、もうちょっとで止まる。よしよしよし。で、止まって、石板ゲットして。よし、石板ゲットしよう、みんな。みんな石板ゲットしよう。あ、僕がなんか後ろにやっちゃった、石板を。あ、やっちゃった、ね。ちょうだい、僕にも。よし。危ねえ。よしよしよし、来た。はい。ふっすげえ顔してたな、今。アンガーって。はい、タイムビーム。おし！倒せました。ラスボスでしょ、もうこれ。ラスボスみたいなもんじゃねえか。やりました。ズン。銀色か。俺はこの装備まで変える。顔？もうそこ顔？マントの男を懲らしめたカービィたち。しかし男は火山の向こうへと逃げ去ってしまった。逃げたマントの男を追いかけるため、そして暴れる敵から王国のみんなを守るため、カービィたちは新たなエリア、火山へと進むのであった。行こうぜ、火山に。お帰り、支援クエストのクリアおめでとう。逃げちゃったマントの男は結局何者だったんだろう。新しいクエストも追加されたみたいだから気をつけて追いかけるんだよ。かわいいぜ。よし、早速買っちゃおう。あー、でも攻撃力が上がるからやっぱり変えた方がいいか。ハクトかな、やっぱ。で、ちょっと装備も多分そろそろ変えた方がいいと思う。うん、ハクトのフードにするか。よし、オッケー。ちょっと、リンゴ無駄遣いしちゃってるけど。いい装備つけとかないとね。ミコちゃん頑張ってますか？最近1個目めっちゃ取ってくれるミコちゃん覚えてきたよ。よし、火山だぜ。こう、トリプルクランチーム。こうミッション、あ、そんなのあったあった。あ、いや、これあれだな。こちら辺の、こう、ギガントエッジ、おすすめレベル11。あー、レベルちょっと低いね。あー、おすすめレベルが低いのか。9。あ、これは普通だったんだね。あ、なるほど。ちょっとレベルが高いのか。リンゴ8個で解放。解放して、全員違うジョブで銀。あー、なるほど。時間を止める。あ、これいいじゃん。あ、でもレベル11だからな。ちょっと、こっちでお茶濁すか。よし、じゃあ、チームビギンズを、体力の薬使って挑戦するか。体力の薬使って。あ、来た。レベル 2？ え、ちょ待って、レベル 2？ 2 で入れるっけ？ 2 って最近じゃね？待ってて。オッケー。オッケー。はい。よし、よろしくね。はい。あれ、みかん猫さん、タイムワープしないの？タイム技使わないの？タイムビーム。攻撃戦も？よし。
もういいよ、みかんねこさん、みかんねこさん、それ撃って、それ撃とう、ねえ撃とう、それそれで、なんで撃て、ちょっと、なんで撃たないの、ほらほら、なんで撃たなかった、おかしいぞ、なんか。よし。はい。おお、完璧。おお、パーフェクト多い。いいねー。だいぶ時間かかっちゃったけど。倒した。よし。よし、まあ普通に4のとこパクパクやサクサクいくか。うわ、レベル30の人、ちょっと待って、レベルクソ多いクソ高え、まあしかも可愛いの来てる、よし、早い。早くね？プラチナ取れたんじゃない？レベル高っけ？レベル高っ。すげえ！やる！もうレベル30か。すげえな。よーし、レベルアップ。で、これでメインの方が進めるよね、きっと。よっしゃー！余裕だぜ。おお、初めてで、プラチナ取れた。やった。しかも経験値めっちゃもらえた。高ランクブロッキー。お、いいじゃん、レベル高いじゃん、へいへい、あ、すごい。ありがとう。あ、すごい。連携ができてる。楽しい。いいね。僕もあっち側に行きたい、早く。進めるぞー。待って待って。あー、ちょっと、危ない。お、疲れじゃない、ごめん、間違えた、煽りみたいになっちゃった、煽りみたいになっちゃった、煽りみたいになっちゃった、ごめん、煽りみたいになっちゃった。ちょっと怖い怖い怖い。大丈夫？あー、もうちょっと。あ、マジか。あ、煽りみたいになっちゃって、もうごめん、違うんだよ。お疲れとか言う、そう、スキュセしてくれよ、よろしく。いけー！大丈夫？みんな、みんな大丈夫？よし、回復して、回復して、僕が引きつけるからね。やばいやばいやばい、ちょっと、あー、終わっちゃった。あー、ブラビトさんが使ってる、マジか。ちょっと待って、ベラベラになっちゃった。勝ってえ、マジ。
か。これはさすがに家だよね。残念。さあ、やべえ、強えな、結構。なんか煽りみたいになったのが、ちょっと僕の反省。勝手に、ボコボコ押してたら勝手にお疲れとか、お疲れなんて言うつもりないから、マジで。死んでお疲れとか。おめえいらねえからみたいな、そんな意味ないからね。ごめん。全く大丈夫。しかもあんなに、ちゃんともらえるんだね、経験値。おーし、行くぜ。これ、いちいち変えんの面倒だな、これ。記憶させられない？倒せましたね。さて、次はウィスピーウッズですよ。行くぜ。あんな毛虫出てきてたっけ、ね、前作いたっけ、もうすっかり忘れてる。まだ怒んないの。よしよし、怒った怒った。でっかくなる。真ん中。真ん中来るんだろ？え？マジで？くそ！そういう系かよ。あー、行っちゃった、くそ！何のため向こう行ったの？よしよし、出しちゃえ出しちゃえ、もう全部出しちゃえ。よし、出たんじゃない、全部。よし、来た。はいはい、よし、もう完璧にしたい、タイミング。寝てよ。よし。かわいそう、ちょっと縮んじゃった。イエイ。おお、プラチナ取れたわ、初見。1分以内だったんじゃない、もしかして。トリプルグランチーム。なんか普通に寝てるけど、どうした？なんであそこで休んでんの？ちょっと意味がわかりませんな。よし。余裕だぜ。ん？おお、もう終わりかい。歯応えなかったな。あ、それでも、それでも銀？結構早めに倒したつもりだったんだけど、自分の中では。お！レアロック装備が解放されたぜ。一応、こう、レベルのやつ買っといた方がいいよね、きっと。あー、これは、チャージスピードだろうな。星空の杖は買わなきゃな。よし。チャージスピードこれだろうな。あ、やべえ、素材ない。素材なかった。まあいいや、フレンドメテオの強化があるから、このままの装備で行っても大丈夫かも。はい。ということで、まあ、今回はここら辺で終わっていきたいと思います。普通にね、最初の方は、やる気がね、レベル上がるたびにどんどん解放されるので、どんどんね、回復されるので、サクサク進めて楽しいかなと思います。ということで、次回はまた、またね、ラスボス級のキャラと会えるんでしょうか。楽しみだぜ。ぐんぐん進めていきたいと思います。よかったらまた次回も見てください。それじゃあ、土の子でした。